れてて、別にそれ自体は私は全然嫌じゃなかったんですけど、可愛い子は特別優遇なのに、私とか周りの友達は全然丁寧に扱われないから、それでちょっとすごいドキ気になってて、自分の顔をセクシーになってしまって、鏡を見るたびに荒探ししたり、いつもより少しでも肌が荒れてたら、その日一日全部台無しになるっていうか、もう外には出たくないし、メイクもしたくなくなっちゃって、社会人になって会社で肌が油っぽい人とかニキビが多い人とか